れなのね。そうです。このでっかい部品でできた。はい。ただこれは一度交換はされてますね。あ、そうですか。ただやっぱりちょっと動いてます。ああ。なのでした方がいいですね。なんか、これを自分じゃできないかもしれない。これは、はい、ちょっと難しいですね。危ないですね。途中でこのメンバー、エンジンの重さ分を支えないといけないんで、ああ。それができないとちょっと危ないですね。ギアマンと同じような感じですか？後ろはないんですけど、あれはメーカーでエンジンと一緒を乗せております。そのまま重ねるような形を使ってるんですね。後ろはこのキックだけなので、後ろのアームが悪くなってきたので、昔この触覚装が住んでるの